よろしくお願いします、はい、キャンペーン、はい、やっぱり小池さんもそれから清水さんもおっしゃってますけども、優先順位の問題ですよね。これ今本当にストップウォッチでですね、経済全体が止まったような、そのもう途端の苦しみを味わっておられるところで、それ今ですかと。もちろんその観光業に対しての支援というのはとても大事ですよ。私たち国民民主党はですね、消費税を 5% にすると。消費税っていうのは付加価値にかかりますから、雇用について非常に罰則的な税制なんですね。私たち民主党時に社会保障と税の一体改革ということをやりましたけども、もう今この状況だとですね、世界全体のバランスシートを見て、単なる一般会計のバランスシートだけでですね、政策を論じるべきじゃないっていうふうに考えています。それからしても、この GoTo キャンペーンは、この間接費、あまりにも、これしかも一時補正予算なんですよね。この GoTo キャンペーンについてですね、津田さん、そのサービスデザイン協議会の時のように、公示日の事前にヒアリングをしていたんじゃないか、その事実はあるのかと。あるいは、52社とか言ってますけども、もう今のところ公募ゼロだっていうことで、ゼロベースでもう一回やり直すわけですね。事前協議に電通の方が同席した事実はあるのかと。私は本当にその他にやるところないから仕方なくやったっていうんであれば、さっきの持続化給付金についてもですね、私は5月29日に以下のものを求めてます。再委託契約書、使用書に入札説明書及び入札広告への記載状況、それから再委託承認の実施状況、全然出てきませんね。もう1週間以上経ってこれを出せばいいんですよ。で、もう今毎回ね、野党合同ヒアリングでやると、その持ち帰ります、今手元にありませんと。だから明日からは全部、私も今4台のパソコンでこれ資料見ながらお話をさせていただいてますけども、これぐらいの資料は簡単に入りますよね。クラウドでもう電子化されてるはずです。だから役所に行かなきゃもう届けられませんっていう答えはもうたくさんです。まあ彼らがなんで届けられないって言ってるかというと、一個一個官邸のお墨付きを得ないと私たち国会にも出せないと。そんなバカな話はないので、しっかりと追及をしていきたいというふうに思います。 GoTo キャンペーンは一回ゼロベースで見直すべきだと思いますね、うん、はい、はい、ありがとうございました。